ちらの、屋根シェルを押しましてオペレーターとします。で今回は上方向に消したい、上方向がいらないので上方向へ減算を押してから実行を押しますと先ほどと同じようになる、こんな感じになっております。さあ行っちゃうよ。はい、皆さんこんにちは、セナです。今回ですけどもこの建物ですね、以前に何回か出演したと思うんですけど、この建物よく見たらね、この柱とかこんな感じでちょっと斜めになってたりするじゃないですか。斜めになってたり、まあこういうところが重なってたり、屋根と屋根が重なってたり、まあいろいろするじゃないですか。こういうので実際どうやってんのっていうのについて少しお話をしていけたらなと思います。それでは早速やっていきましょう。はい、まずですね、まあこれ、まあ、結論から言いますと何を使ってるのかと言いますと、あのショートカットキーのお話をさせていただいたじゃないですか、前回。その時にも話しました、ソリッド編集ですね、これです。シフト C でソリッド編集を出せるようにしてるよっていうことをおそらく僕言ったと思うんですけど、まあこちらですねを使ってるんです。実ははい、ちょっと今消してますけど、ソリッド編集を使うことによってこのような複雑な形状でも切り取ることができます。まあこれ以外にもですね、屋根を、ね、片流れ屋根の時とかも同じですよね。こういう斜めに切らないとあかんから、多めに柱を立てて、その上でソリッド編集で綺麗に切断する、まあそういう手法をとっております。まあ、あとこいつらもですね、この道の駅の中、今回の中っていうところの道の駅だったんで、もう単純にこの名前をつけたんですけど、まあそんな感じでやっております。なんでこの柱を、ま、押すじゃないですか。オーケー、選択したらこんな感じで上まで本当は伸びてるよみたいな感じで主張してくるんですよね。ほんまはここまで伸びてるんですけど、それをここで聞いてるって感じです。まあその方法がソリッド編集です。こいつだけ一旦やってみましょうか。これ今消しまして、でシュート C 押しますよね。選択した状態でシュート C を押しましたら、その状態で選択されたものがターゲットになります。ターゲットとして認識されます。でその上でですね、こちらの、屋根シェルを押しまして、オペレーターとします。で今回は上方向に消したい、上方向がいらないので上方向へ減算を押してから実行を押しますと先ほどと同じようになる、こんな感じになっております。まあ、今のでなんとなく分かった方いるかもしれませんが、このターゲットっていうのが削られたりする側、何かを、影響を受ける側ですね。でオペレーターっていうのがこういう元になること、元になる側ですね。こいつがどういう形状かによって、そのターゲットのこれからの形が変わる、まあ、そんな風になっております。それでですね、一番初めにここを写したのはちょっと訳がありまして、今回僕ちょっと準備しているんですよね。このようこそっていうのあるじゃないですか。もうこれも僕アーキキャドで作ったんですけど、このようこそぶどう、ようこそぶどう、かわいいですね。このようこそぶどうをこんな感じで今5つ壁に埋め込んでみました。シンプルにただただ埋め込んだだけです。でなんで5つやったのかと言いますと、このソリッド編集ですね、その操作の種類が 1,2,3,4,5 5つあるんです。なんで分かりやすいようにこの5つをいっぺんに見た方がいいかなと思いまして、5つ作りました。なんで1個ずつやっていきたいと思います。まずですね、この減算からやっていきますね。まあ、減算は単純なんですけど、今はこの状態どういう状態かと言いますと、あ、こんな感じですね。まあ見たらわかるんですけど、このようこそが壁に埋まってる状態ではあるんですが、壁自体はこんな感じでようこその部分も埋まってます。なんでダブっちゃってるってことですね。このダブっちゃってる時に活躍するのがこの減算です。なんで、こちら今壁側がターゲットですね。ターゲット消されたい方なんで、壁側はターゲットで、でオペレーターをこのようこそぶどうちゃんにします。そうすることによって壁が削られます。いきます、実行をします。はい、実行しました。今この状態じゃ分かんないですけど、これ見たら分かるんですよね。まあ、減算オペレーター入ってるんで、はい、ちゃんとこの壁削られてます。なんで基本的に立面図とか、線情報に表した時にですね、
先ほどのこの屋根とかもありますけど、この屋根の重なり部分とかってね、あのそのままお互いがお互い何もせずにただただ重ねてる状態だと、ここを線として捉えてくれないんですよね。わかりますかね。この線として捉えてくれないってことは、ここが線がない状態になるんですよ。気持ち悪いですよね。この一本の線、この一本の線がそれぞれ交わってないっていう風になっちゃうんですよね。まあ、それっておかしいことなんで、こいつとこいつは現算を入れております。はい、まあ、そうですね、こいつら現算ですね。下方向現算とかいろいろ使ってるんですけど、こんな感じでやっているっていうわけでございます。で、こちらが現算でした。次、はい、やっていきます。この壁またターゲットで、こちらオペレーターですね。現算の次、上方向へ現算、まあ、先ほどやったみたいな感じで、これを押しますと上方向へ綺麗に現算されます。こんな感じですね。今ここちょっと、あ、そういうことか、ここが足りてないかな、じゃあ気持ち上にやろう。こんな感じ、こんな感じにしたら、はい、こんな感じ、こういうことです。なんでやねん。なるほどなるほど、もっと上と、欲張りやな。あ、ここね、なるほどね。まあしゃあないな。これでどう？あ、いけてますね。よし、これでいいな。じゃあちょっと待ってけど、じゃあ他のやつもこれにするわ、全部。ギー、これじゃあ減算できてないから、ちょっともう一回だけやります。ごめんなさい。ようこそオペレーターで減算と実行で、よーき。これで綺麗に埋まってる状態です。綺麗に埋まってる状態と、上方向へ減算したんで、ようこその上部分が全部なくなってるっていう状態ですね。はい、ということで行っていきましょう。はい、次ようこそ、次ようこそで何回もようこそ。オペレーターのターゲットを壁にしまして、次下方向へ減算も分かると思いますが、こういうことです。こんな感じでできるのがソリッド編集です。まあ、こいつらを全部図面に反映されるんで、どんどんじゃんじゃん使っちゃってください。で、交差部ですね。交差部はどういうことかと言いますと、ポチッとしますとね、あ、間違えた。実行しますと、はい、こんな感じ。ただただ交差、こいつと、壁、ようこそと壁の交差部分だけが残る、まあ、つまりようこそだけが残るっていうことですね。今回でしたね。はい、次。ようこそオペレーターのターゲット壁ので、加算をしますと実行で、こいつらが一体となる。それだけです。加算は僕は今まで使ったことないですね、基本的に。はい、あんま使わないです。こいつとこいつとこいつとこいつはもう結構使うと思います。てかめっちゃ使います。はい、こんな感じでね、はい、ようこそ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 なんですが、それぞれのようこそが出来上がりました。どういうことやね。はい、なんとなくソリッド編集について分かっていただけたでしょうか。これ結構分かりやすいと思うんですよね。この1枚、2枚、3枚、4枚、5枚にして、まあ、それぞれ説明していったんで、まあ、これを使いこなすと、まあ、屋根であったりね、こんな感じの屋根であったり、図面に反映されない時であったりね、この立面図とかをやった時にね、反映されないんですよね。まあ、こういう部分であったりが反映されないんですよ。だからしっかりとこの柱と屋根の関係性をしっかりと打ち込んであげる。それがソリッド編集なんでね、してあげると図面にもしっかり反映されて、適切な図面が出来上がるのかなと思います。はい、てな感じでね、今回の動画ね、ソリッド編集の細かい説明、詳しい説明になっていきました。今回の動画いいなとか、ソリッド編集は使えるやんって思った方は、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。今回の動画は以上になります。ありがとうございます。